どうも、会議室カードゲームクラブ、つゆきです。はい、私です。私が来た。マソ。はい。これはマソって聞くと、英語禁止ゲームでやった時に、マナのことを学っていないから、マソって言ったのが思い出されますね。まさしく、そのマソです。そうなんですね。はい。というわけで、やっていきましょう。はい、お願いします。本日の議題。土地事故ふざけんな、マナの是非。イエーイ。でもこれは、マナについてもう少し詳しくなるべきであるということはよく思ってましたね。それはそもそもいいデッキ作ったりとか楽しいデッキ作ってもそもそも根源にはマナがあるわけじゃないですか。そう、どんなデッキにもマナは含まれてますね、大体。なんでそのマナについてもう少し深く学ぶというのは会議室カードゲームクラブはやるべきではと思っていたものではあります。マナを学んでいくんです。なるほどね。マナを学んでいくんですね。その通り。というわけで、マジックの生みの親、リチャード・ガーフィールドさんが生み出した3つの天才的アイディアが存在します。はい。それを通称、黄金の3本柱と呼んだりします。その黄金の3本柱が何かというと、1つ目がトレーディングカードゲームという概念。はい。もう1つがマナシステム。はい。そして3つ目がカラーホイール、カラーパイと呼ばれているものです。この3つが非常にマジックの柱となっておると。はい。その中で今回はこのマナシステムについていろいろ話していこうかなと思います。お願いします。マナというシステムはマジックにとって非常に重要な存在とマジックの首席デザイナーマローさんもおっしゃっております。はい。しかしその一方でマナとは尊敬を集めない役回りであるとも言っています。はい。キャニーさんなんかもういつも言ってますもんね。マナが来ないだの、マナしか来ないだの。ふざけんなとかしか言ってない。言ってないね。キャニーさん戦ってるとよくマナに怒ってますからね。この尊敬を集めない役回りの原因として挙げられるのが土地事故ですね。そうですね。土地事故というものがあってプレイヤーからはあんまり好ましい感じに思われていないんですが、それでもなおマナが重要であるとマローさんは言っている。その理由は何なのかというのを今回いろいろ話していこうかなと思います。お願いします。マナの是非。はい。まずはじめにマナシステムの基本について。こちら本当に基本的なことを話していきます。マナとは呪文を唱えるために必要なゲーム内のリソースの一つであります。はい。そしてマナは白、青、黒、赤、緑、無色の基本的にある6種類からなります。はい。マナは基本的に土地をタップすることで生み出して、土地は基本的に自分のターンに1枚手札から戦場に出せます。はい、これが本当にマナの基本ですね。ここで中で重要になるのがこの呪文を唱えるという部分ですね。はい。マジックはカードに書かれた呪文を唱えて戦うゲームです。なので、その呪文を唱えるために必要になるマナというのはゲームの根幹をなす概念というわけですね。はい。マナがなければゲームは始まらない。そういう観点で呪文を唱えるために必要なマナなんですが、この呪文を唱える以外にも多くのものをゲームにもたらしています。はい。ただ呪文を唱えるためのリソース以上の役割をこなしている。というわけで、マナの恩恵についていろいろ見ていきましょう。お願いします。まず一つ目がペースメーカーです。これはもう一番最初に思いつきますね。なるほど。はい。何かの価値を知るために最善の方法の一つは、それが存在しない世界を想像することだ。とマローさんが言っています。というわけで、思考実験、もしマジックにマナがなくなったら、はい、もしマジックからマナというものがなくなって、手札からどんなカードも唱えられるようになったらどうなるか。はい。まず、第1ターンに手札のほとんどのカードを唱えるようになります。はい。唱えないカードがもしあったとしたら、それは除去であったりとか、打ち消しであったりとか、相手の行動に対して対抗するようなカードは手札に残すけど、それ以外のカードは基本全部唱えると。はい。唱えるのに制限がないので、ドローの価値が爆上がりします。そうですよね。通常のマジックだと、3マナで2ドローとかするんですが、2ドロー引いたところでマナを使い切ってるので、その引いてきたカードはすぐには使えない。はい。マナに制限がなくなったら引いてきたカードすぐに使えるんで、もうドローの価値が爆上がりすると。さらに早期決着を目指すために速攻のクリーチャーが重宝されるであると言ってます。そのため 1,2 ターンでゲームが決着する可能性が高くなる。そうですよね。と思考実験の中で考えられますね。はい。こういった流れで言うと、一応ゲームとしては成立はしているんですが、今のマジックとはまるで別ゲーになってしまうと。
まあ別ゲーですよね。この思考実験で思いついたのが、はい、サッカーってあるじゃないですか。知ってます？サッカー。聞いたことありますね。サッカーってオフサイドっていうルールがあるんですよ。はいはいはい。相手チームの一番後ろにいるディフェンダーの人よりより奥でボールを受けてはいけないっていうルールがあるんですけど、はいはい、それがなくなった思考実験って僕したことがあって、それなくなると別ゲーなんですよね。みんなゴール前に固まってるみたいな。で後ろの選手がそこに蹴り込めばいいだけなんです。はいはいはい。それって誰が見て楽しいのっていう。多分それを対策するために変なディフェンダーが常にいるみたいな感じで、ゲーム性がまるで別になるって感じになりますね。確かに。はい。ちなみにマナの概念のない現代遊戯王は大体こんな感じになっています。こんな感じというの？こんな感じというのは、1ターンでゲームを決めるカードとそれを妨害できるカードで基本的にデッキは構成されている。はい、まあ1ターンでめちゃくちゃ唱えられるカードが多くて、さらに言うと1ターン目では攻撃できないっていう制限があるので1ターンで決着することは少ないんですが、だいたい 2,3 ターンでゲームが決まることが多いですね。そうですね。まあそのなんかハルララはなんて特にね重宝してましたよね。相手のソリティアやってる時邪魔してみたいな、終わらせるみたいな。基本的にはソリティアをするカードとソリティアを妨害するカードでデッキが組まれるって感じですね。まあなんか遊戯王をやめてしまった理由はそれが結構大きいですね、自分は。まあ今も遊戯王もすごい人気でゲームとしては成立してるんですけど、はい、うちらが子供の頃やっていた2000年代前半ぐらいの遊戯王とは割と別ゲームにはなっていますね。そうですね。確かに当時はブルーアイズぐらいしかやらなかったですもんね。そうといった感じで、マナはゲームのペースを作り出してゲームのペースを守っていると。はい。そうしてゲームのペースが変わればゲーム性は崩壊し、まるで別物になってしまう。マナがゲームの崩壊の抑止になり、適切なゲームペースを生み出して守り続けている。はい。これがマナがもたらしている重要な役割の一つです。はい。というのが一つ目のペースメーカーという役割でした。では次、二つ目のもたらしているものはカードの価値です。はい、多くのゲームでは要素ごとにゲーム内での強さっていうのが決まっています。はいはい、例えば大富豪では基本的に1よりは2の方が強いですね。将棋でいうと歩よりは飛車の方が強いですね。一般的には。そしてマジックはプレイヤーが好きなようにデッキを構築できるようなゲームになっていて、将棋とはそこら辺が大きく違う。はい、そのため制限がないと最強カードだけでデッキを組んでしまう。こういうことももしかしたらできてしまうかもしれない。はい、そこでマナの登場です。はい、単純な強さとしては明らかに差があるようなカードがあったとしても、それを唱えるためにマナコストに差をつけたりします。そうすると単純な強さでは、明らかに右側のカードの方が強かったりするんですけど、ゲームの序盤や局面によっては強さを劣るが軽いカードの方がうまく働いて、使いやすさとしては左側の方が大きくなったりもしますと。はい、ということでゲームに勝つために自然に様々な強さのカードをデッキに含めるっていうのをマナのシステムが担保しています。なるほどね。その自然にっていうのがめっちゃ大事ですね。さっきのペースメーカーの時もそうでしたけど、やってる人が意識してペースを担保するんじゃなくて、マナがそれを担保してくれてるっていうのとか、いろんなカードを使うのを人が意識してやるのではなくて、マナが担保してそうならざるを得ない状態に持っていってるっていうのはめちゃくちゃすごいですね。いやこれすごいですね、本当に。このやっぱ自然にっていうのがでかいですね。例えばルールとして1マナカードは絶対4枚入れなきゃいけないみたいな、そういった制限がないんだけど、みんな1マナのカードとか2マナのカードを多く入れてるっていう。確かにそれこそね、そのマナがなかったら強いカードだけいっぱい入れたらいいわけで、そうするとカードをたくさん作る必要性もないし、カードをたくさん作れないとそのストーリーだったりとか世界観とかは出せないわけじゃないですか。みんなムキムキのカードしか出なくなっちゃうね。ムキムキマッチョカードばっか入れればいいわけで、いやそれが自然にそうなるようになっているっていうのを理解できて嬉しいですね。嬉しいです。はい、はい。というわけで、カードの多様性っていうのはトレーディングカードゲームそのものが成立するための大きな鍵となりますと。はい、マナコストが自然とこのいった多様性を生み出していると。なるほどね。いやガーフィールドさん本当天才ですね。これをそのマナ作ったことによって起きた副次的な効果じゃなくて、先々から考えてそれマナを生み出したとしたらもうガチガチの天才ですね。いやでもある程度ここら辺は想定して作ったんでしょうか。第1弾のプロトタイプからもうマナの概念が存在してたっぽいんで、
多分一番最初の構想からもうこれは大事だっていうのに気づいてたんじゃないですかね。ガチガチの天才であり秀才なんでしょうね。はい。というのが2つ目のマナのもたらすものでしたと。はい。そして続いて3つ目。ゲームのドラマ性について。はい。面白いゲームの多くに共通するものというものがあります。それは序盤、中盤、終盤があり、徐々に盛り上がっていくということ。はい。これ、いろんな例を見ていきましょう。例えば、ギャンブルさんも大好きな麻雀の場合。はい。序盤は自敗とか不要敗を整理して、その時点では振り込むことっていうのは基本的にあんまりないですね。まあそうですね。それが順番が回っていくうちに徐々にリーチが入ってきたり、泣きが入ってきたり、転敗してくる人が増えてきますと。はい。そして終盤になると、一つの選択によって振り込んでゲームが決まってしまうかもしれないという、すごい緊張した局面になっていくと。そうですね。麻雀の場合は。こういった風に終盤の方が一つの局面によって大きく変わる可能性があって、緊張感が高まりますね。例えば、私の大好きなスプラトゥーンの場合を見ていきましょう。はい。序盤は自分の陣地を乗りつつ、徐々に相手の陣地に進行していきます。はい。この時点では相手と戦うことはないんで、ゆったりとした展開ではありますね。はい。ゲームの中盤になってくると、対戦相手と遭遇して、中盤エリアでの攻防っていうのが始まっていきます。はい。そして終盤では、スペシャルウェポンっていう必殺技が飛び交い、終盤での攻防が勝敗に直結するようなダイナミックな戦いになっていくと。というわけで、これも序盤から終盤に向けて徐々に盛り上がっていって、一番ピークのところで終わると。はい。では、マジックの場合を見ていきましょう。はい。マジックの場合は、序盤は1ターンに1、2枚の軽量の呪文しか唱えることができないですね。中盤になっていくと、中マナ域のカードを利用して、それぞれの戦略を持って有利な盤面を目指していきます。はい。軽い呪文をたくさん唱える戦略をするのか、大きな呪文を打つのか、それとも相手の動きに合わせて妨害をしていくのかみたいな、それぞれの戦略っていうのが色濃く出てきます。はい。中盤になっていくと、強力なフィニッシャーを駆使しつつ、それによってゲームの勝利を決めていくと。はい。こういう感じでマジックも序盤から終盤に向けてどんどん唱えるカードが強くなっていって盛り上がっていくと。こういった風にマナの存在が自然と流れを生み出して、このゲームをドラマティックなものにしていくっていうのがマナの役割としても重要なところであります。はい。やっぱ1マナのガチョウを唱えた時と6マナのトロールを出した時ではテンションの上がり方が違いますね。まあ違いますね。こういった風にゲームの流れを生み出しているのをマナによるものが大きいと。はい。というマナのメリットをいろいろ話してきたんで、今度、土地事故への見解っていうのを見てみましょう。あるんですね。公式からの見解みたいなのも。公式もちゃんと土地事故を認識して見解があります。キャニーさんに読んでもらいたいですね。はい。まず、土地を全然引けずに思うように呪文が唱えられないこと。それをマナスク流と呼んだりします。はい、逆に土地ばかり引いて思うように呪文が唱えられなくなること。こちらをマナフラットと呼んだりして、総じて土地事故と呼んだりしますね。はい。先ほども言ったんですけど、マナというのは呪文を唱えるために必要となるゲームの根幹をなす概念です。はい。この土地をうまく引けなければゲームの根幹に触ることもできないんで、ゲームが成立しなくなって最悪な体験になってしまう。はい。これが土地事故が嫌われる原因ですね。はい。では、この開発部はこの土地事故のことをどのように唱えているのか。知りたいですね。まず前提として、マジックは強い人が絶対勝つゲームを目指して作られてはいないと。劣ったプレイヤーが決して勝てないゲームは最高のプレイヤーたち以外にとっては面白くないゲームであると。まあそうですね。まあ全てにおいて言えるのかな。いやそうでもないか。まあ将棋とかはまさにね強い人が勝つなんですよね。まあなんか麻雀とかは運の要素強いですし、はい、まあサッカーも強豪国が負けることなんてざらにあって、はいはいはい。例えば将棋とかチェスとかみたいにも強い人が基本的には勝つというゲームを目指してマジックはそもそも作られていませんっていうのが前提になります。はい、こういったカジュアルゲーム的要素っていうのをマジックは重視しています。このカジュアルゲームが楽しくなるのに重要な要素。まあ何回か動画で紹介してたりするんですが、無差救い性と分散性というものが存在します。はい。こちらはゲームのたびに毎回違うようなことが起きると、カジュアルゲームはより楽しくなることが多い。はい。マナシステムはこれらの向上にも寄与していたりしますと。はい。こちら、もし初期手札に土地が2枚で後攻の場合、以下のような道だったらどうなるかというのをちょっと見ていきましょう。はい。
今土地が手札に2枚あります。めんどくさいんで他の手札のことは一旦忘れてください。はい。1ターン目に森を引きました。はい。森を引いたんで、とりあえず引いてきた森をセットするか手札の土地をセットして終了ですね。はい。2ターン目には2マナのクリーチャーを引きました。うん。ここでもう1枚山を出して、この2マナのクリーチャーを戦場に出しましょうと。はい。3ターン目にはこの3マナの11のクリーチャーを引きました。こいつはタップすることで好きな色のマナを出せるというクリーチャーですね。はい。もう1枚土地が残っているんで、その土地を出して3マナでこいつを唱えましょうと。はい。4ターン目には緑3マナのエンチャントを引きました。うん。緑は2枚しかないんですけど、先ほど引いたマナを生み出せるクリーチャーで緑を出せるので、それを使ってこのエンチャントを出しましょう。はい。そして次のターンに3マナの速攻クリーチャーを引きました。はい。マナを生み出せるクリーチャー含めて4マナ出せるんで、この速攻クリーチャーを戦場に出して、この先ほど出した3マナのエンチャントは、パワー2以下のクリーチャーが出た時に、クラス1カウンターを2個受けるという能力があるので、速攻でいきなり殴れるって感じになりますね。はい、でこういったゲーム展開になった場合、なかなか上々の展開ですね。そうですね。歯茎出ちゃいますね。こんな展開だったら。出ちゃうね。出ちゃうね。はい。ではこれがもし先ほどのこの形からこういう形にドローの流れが変わったらどうでしょうと。変わったのは1ターン目に土地を引くのではなく速攻クリーチャーを引くっていうところだけが変わりました。はい。そうすると5ターン目になるまで3マナ以上の呪文を唱えられなくなります。そうですね。基本的には2マナのクリーチャーと手札に何かしらあったらその呪文だけで5ターン目までしのぎ切らなければいけなくなると。先ほどとは打って変わってしんどい展開になる。こうなったらね、もう貧乏ゆすり止まんないですよね、多分ね。歯茎から貧乏ゆすり。これさっきの流れから言うと1枚しかカードが変わってないのに、ゲーム展開としては全然別物になると。はい。というわけでほんの少しカードを引く順番が変わっただけでまるで違うようなゲーム展開になることがあります。はい。ゲームの展開が毎回異なるようになっていくことを分散性が高くなるっていうことなんで、こういったことはカジュアルゲームのカジュアル要素を高めているとも言えるわけですね。そうですね。ケース2で他の場面を見てみましょうと。はい。この圧倒的な不利な場面でターンが渡ってきました。はい。マナはそこそこあるとしましょう。こういった盤面の時に逆転の1枚となるような全体除去のカードを引き込むのか、はい、もしくは土地を引いて終わるのかでは大きな違いですね。かなり違いますね。このドローに対する緊張感っていうのも非常に重要ですと。はい。この土地っていうのがドロー価値の下限にもなったり上限にもなったりするので、ここら辺で土地という存在がドローに興奮をもたらすような役割をもたらしてくれたりもします。はい。このように序盤に優位な展開でゲームを進める。もしくはここぞという時に価値の高いカードを引いて逆転する。はい。これマナスクリューとマナフラットの土地事故の裏返した時に起きるような現象ですね。土地事故は確かに面白くない。はい。しかしマナシステムの欠陥は実は長所でもあるのだというふうに見解を述べています。はい。あるタイミングでは土地を引いてほしいし、あるタイミングでは土地を引いてほしくないみたいな、それは裏返しなんで。裏返しですね。ということを述べているんですが、でもちょっと待ってと。はい。先ほどまでの土地事故の見解っていうのはどちらかというとカジュアルゲームに対する見解を述べていたんですが、そんな運要素ばかりだと競技プレイヤーガチ勢が楽しめないのでは。そんなことあるわけないじゃないですか。そんなことはあるわけがないと。そんなことはあるわけない。私ですらカジュアル勢の先頭を突っ走ってる私ですらそのぐらいは思いつきますよ。そんなわけがないと。良いプレイヤーはマナのシステムを理解し、デッキ構築で自分の利益にする方法を知っていると。はい。何ターン目にどの土地がどれくらいの確率で手札に入るのか計算し、適切な種類と枚数の土地を入れてデッキを構築すると。はい。こういったところで何を引くかっていうのはコントロールできないんですけど、どれくらいの確率で引くかっていうのはコントロールできる。そこで競技プレイヤーは自分がより有利になるような確率に持っていくためにデッキを構築する。そこの腕が競われるって感じですね。そうですね。土地の研究を深めていった結果、軽量ドローを増やして土地事故を減らすゼロックス理論なんてのも生まれたりしました。理論としてあるんですね、そういうのは。初期手札にとりあえず島1枚でもあればデッキが安定して回るみたいなデッキを作ることによって土地事故の可能性を低くして安定性を高めようみたいな理論ですね。こういった極端な理論もマナーのシステムの理解っていうのを深めていった結果生まれたデッキだったりします。
というわけで、デッキ構築、土地の枚数やマナカード、もしくはマリガンの基準であったりとか、プレイングなどのあらゆるもので競技プレイヤーは差をつけることができるので、運要素だけじゃなくて、それ以外のところで非常に自分の腕を競える見せ所になるという感じで。だから、マナが来なかったから勝てなかったっていうのは、マナが来ないようなデッキを作ってしまったあなたが悪いんですよっていうことですよね。究極的に言うと、どんなにいいデッキ作ってもそのマナが来ないことはあるけど、20回やってみたいな感じですよね。そう何回もやった上で大きく事故る回数が多いってなったら、それはデッキ構築にちょっと不備があったんじゃないかみたいなところですね。はいはい。マナシステムは構造からカジュアルプレイヤーと競技プレイヤーのどちらもが楽しめるような環境を提供しています。はい。というのがマナがもたらすものと土地事故への見解でした。はい。なるほど。というわけで本日のまとめです。はい。土地軸を前提にマナシステムを判断するのは、ガス欠を前提に車を評価するようなものだと。土地軸は面白くない一面であると。はい。ただ、だからといって、じゃあマナシステム自体をこれは良くないものだっていうのはちょっと早計すぎるんじゃないかという話でしたね。はい。というわけで、みんなもハードラックとダンスしようぜ。何これ？どういう状態？ぶっ込みのタクを知らないんですか？ツッコミのタク？ぶっ込みのタクとあるヤンキー漫画だね。特攻って書いてぶっ込みって読むやつ？そう、それ。古いな古すぎるな。事故を恐れてぶっ込まないやつの方がダメなんです。なるほどね。今回ここでは語られなかったですけど、マナのもう一個いいなと思ってるのが、マナってデザインめちゃくちゃ良くないですか？おー、なるほど。そこの側面は今回触れなかったですけどね。マナって昔からあるじゃないですか。はいはい。で、そのエキスパンションごとに土地の絵柄があって、このデザインのマナほんといいなって思うやつ結構あって。なるほど。そのデザイン性の豊かさみたいなのは、このマナの価値に入れたいですね、ぜひ。それは確かに面白い側面ですね。というわけで本日の動画は以上になります。はい。チャンネル登録よろしくお願いします。マナフラット、マナスクリューした時にチャンネル登録よろしくお願いします。そうですね。はい。チャンネルを思い出して、ぜひチャンネル登録をお願いします。よろしくお願いします。めっちゃネガティブな感じの時に思い出すな。はい。では、また次回の動画をお楽しみに。怒ってますね、これ。なんだかんだ言ってきたけど、結局土地事故を落とした時には、多分ふざけんなって言い続けますね。まあそうですね。もうまた土地だよとか、土地来いとかって言ってやってんでしょうね。いくつになっても。キャニーさんはなんか好きなマナがあるらしくて、それをプリントした T シャツ作ろうかなって悩んでるんですよ。基本土地はもうどんな形でも同じ仕事しかしないんで、そこでデザイン的な個性をつけて楽しませようっていう、そういう試みもいいです。はい